非常に強い台風22号が明日9日未明から朝にかけて伊豆諸島に接近します。気象庁は午後4時50分、八丈島と青ヶ島村に暴風・波浪特別警報を発表。これは数十年に一度の規模で命に関わる危険な暴風と高波が予想されています。中心気圧は935ヘクトパスカル、最大風速は50メートル、瞬間風速は70メートル。記録的な暴風や高潮、停電、土砂災害に最大級の警戒を。外出は避け、今のうちに安全な場所へ避難してください。最新情報をもっと知りたい方は、チャンネル登録をお願いします。